家に眠っていた食材で和風パスタ作ってみた。いや、冷蔵庫を漁るとアスパラが出てきたので、これはパスタだろうと思いました。アスパラは根元をピーラーで剥き、一口大に。あとの食材は適当な大きさに。次にフライパンにオリーブオイルとニンニクを入れ、香りが立ってきたら食材を全投入。キャベツがしなってきたらちょいと固めの麺と合わせて、だしの素、鶏ガラスープ、醤油、塩コショウで味をつけ完成。だしの素を多めに振るとうめえということが分かった。じゃ何かの参考になれば。